ノートのエンジンからちょっと異音が発生したので、今車を預けています。近所の車屋さんで見てもらってまして、なんかファンがおかしいからちょっと新しい部品にしなきゃいけないみたいで、その部品が2日後に来るということで、2日後にまたちょっと見てもらおうと思います。結局原因はここがカタカタ動いたってことですね。温度が高くなると自動的に回る、モーターなので、はい、でエアコンがかかったり、はい、温度が高くなると回る。やっぱそうエアコンかかるときに回るもので音がする。どうですか。ラジエーターファンを交換してもらったので、異音が解消されました。ノート、E12 の、12に見える方はこういった異音の症状があったらラジエーターファンの調子を一度確認してみるのがいいかなと思いました。修理代は中古で2万円でした。新品だと4万ぐらいかかる